なんで常夏俺とやりたいの。お前今日オシャンティーな服を着てんな。あ、ちょっと、はい、イライラしてんねん。話しかけんな。あ、そうなの？あ、ごめんなさい。あなたのライブにいじめハラスメント嫌がらせ行為のフラグがつけられてる。マジか、やばい。今日煽れませんわ。すいません、常夏さん。はい、戦いましょうか、常夏さん。まだお前女の子泣かしたらしいな。いや、泣かしてませんよ。大丈夫ですよ。泣かしてないと思いますよ。はい、え、誰から聞いたんですか。え、情報入ってきてんねん。TikTok からガーシーや。いや、怖いな。じゃあ俺らが成敗しに来て。そんなお前女の子泣かんわ。すいませんでした。はい、もう本当にいじめハラスメントの警告も出てるんで、どうぞよかったら。はい、なんで泣かしたんや。いや、泣かしたって、泣かした記憶がないですよ。泣かしてないんですけど、本当に何のお話をされてるのかな。ちなみに俺たちはこんだけやったらいじめハラスメントでバンされたことないわ。そうね、さすがっすよ。それぞれ常夏さんがね、もうすごい上位10位以内ね、もうあの三河は違う、違う、はい、言葉を選んでるからや。あ、いや、俺も言葉ね、選んでるつもりなんですよ。選んでないね、お前は。ごちゃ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 。すいませんでした。すいませんでした。それはすいませんでした。おい。今日は偉い素直やんけ。いや、だからもういじめハラスメントの警告が出たから、これ言い訳するな。お前ら、お前本気で行くやん。本気で行け。本気で行かんかい。いや、本気で行きたいんですけども、あの、もうほんまにガンって食らうんで、バンを。だから、ね、あ、もうお前そんなことで拾ってんやろ。だからそこまで止まれやん、結局は。結局なんでこんだけ前回の時はそのいじめハラスメントなんてビビらずにガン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 言ってたわ。バンされてもいいからって。だから、結局そうやってビビんやろ。それやからもう無理やわ。一生そのまま、うん、お前こんだけ煽ってるやつがなんでバンされへんねん、こいつ。ムカつくわ。お前一生そのままや。やがましいわ。拾ってるわ。あんまり言えないわ、だからもう。ほんまに。けどほんまに常夏さん今週めっちゃ強ないですか。なんでそんな強いんですか。今週じゃないって、いつも強いの。いつもじゃ腹立つ、腹立つ。言い返しないけど、先生もゴエムやろ。お前ゴエム取ったことあるか。ゴエム、え、ゴエム 22.9M やばいな。それなんぼだ。188万5000円か。すごいな。だから月火水木で、じゃあ月火水木で、いや4日間、ごちゃごちゃうるさいよお前は。1日で47万1250円儲かってるやん。うわ、出勤できへんやん、そんなに。やばいね、毎日1000ドル出勤してるから。すごいっす、ね。お前と同じレベルの出勤レベルにせんといてな。うん。分かってます、分かってます。だから毎日1000ドル出勤しても、ね、日数が足りないから。ああ、そうそう、ね、1000ドルとかしちゃうから。ああ、もうあかんし、なんか。え、うん、マジっすか。もうしし。だからお前みたいな、もう、一緒に、もう一緒に、まあ、し、し。すいません、すいません、すいません。いや、一緒についていきますよ。まあ、俺よりも年下だろうけどね。うん、君はね。うん、うん。何歳やねん、お前。え、俺29歳や。言ってみろや。うん。うん、絶対年下だわ。絶対年下だわ、うん、この反応は。そもそもな、そもそもな、年、はい、でマウント取る時点で、老害や。うん、最近の若いもんはって言って、その通りだわ。その通りだ、うん。今日なんかいつもの服ちゃうやん。なんか赤色やん。なんか気合い入れてるんすか。ラビノスケ来いや。闘牛や。闘牛や。闘牛って。何言ってんねんこいつ。いじめハラスメント警告出てるからもう怖いんだよな。そこだけさんのモデレーターの皆さん、あの通報やめてよ。ほんまに通報されたら俺もうバン食らってできなくなるからね。いけーお前ら。いけーじゃないからダメダメ。顔近いねお前。顔近い、すいません、はい、顔近いからあるよ。そうやそうや、いやもう深いっていうコメントで溢れてんねん顔近い。あ、すいませんすいませんすいません、もう離れろ、もうお前もうその距離守れ。あ、わかりましたわかりました、はい、すいません、こういうの守り。あ、オッケーですオッケーです。え、なんか、え、常夏さんのモデレーターさんが俺のところに来て、なんか見たいって言われたんで送ったんですよ。ね、わざわざ俺が来てんだよ。な、ありがとうわ。ありがとうわ。ありがとうわ。お前やろ、ありがとうっていうの。確かに。すいません。ありがとうございます。いつも対戦していただいて。何この顔。誰の真似してんねん、これ。三河ママか。お前、もう、今だったらもう言うよ。ミーモに。何を。なんて。もうあいつはやるなって。誰に言って、ミーモに。あ、言わないでください。やめろって。俺ミーモさん。何がやめろやねん。やめてくださいよ。そうそう、すいません。すいません。やめてください。常夏さんは。はい。まあ、近いね。あ、すいません。いや、ほんま常夏さんって。はい、すいません。TikTok でめっちゃ人気あって、で、YouTube 再生回数見たら全然人気ないんですよね。お前のせいじゃない。いや、知らねえよ。YouTube やってくださいよ、常夏さん。お前のせいじゃないの。TikTok めっちゃ強いのに。これ、はい、行くぞ。行くぞ。あと1分ね。あと1分ね。ちょ、行こう。いや、これは泥仕合だよ。1日10万円以上出勤できんの。いや、もしかしたら常夏さんはできるんじゃないですか。うん。あの、その話せんといて。なんでやねん。なんでしたらあかんの。俺は別に、もう、あかん、あかん範囲や、それは。もう、バンされちゃうよ、君。マジっすか。それはすいません。うん、はい。もうあかん範囲。すいませんでした、すいませんでした。もう今日1回だけにさせてくださいね。もう僕負けると思いますし。うん。
あの、もう早く切りたくて仕方ないんで、怖いんで。いじめ。ああ、なんて書いてよ、おい。あ、すいません、すいません、すいません。そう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 。やばい、やばい。うん、1200はまだいって。いいんだ。いや、このまま勝てますから、安心してください。安心してくださいって。いや、関係ない。その4桁だったらもう、もうやって意味ないんですよ、マジっすか。まだいけるんだよ。向こうはふざけないけど。4桁はまずいやろ、うざいね。いけるんやったら行きましょう、皆さん。これ、俺、ビビりながらやってるんで、ここで勝てたらマジで面白いですけどね。ここで勝てたら面白いですけどね。行きましょう。ここで勝ちましょう、皆さん。行ったら面白いですよ。じゃあ、みんな、頑張って、頑張って。ここで勝ったら面白いよ。みんな、行こう。キルズナイス。ほんまや、優勢軍惜しいクズのお腹泣いてない、めっちゃめっちゃ泣いてない。 いじめハラスメントじゃないよ、これは勝ち負けの問題。ひどいよ、暴言暴言ばっかり、ひどいよ。暴言言ってませんよ、ひどすぎるよ。皆さん、すみません、本当にすみません、皆さん、暴言ばっかり。急にキャラが変わりました。急にキャラが、友達さんのキャラが変わっちゃってますけど、そしたら感謝させていただきます。すみません、あのポパイアンさん、本当にありがとう。あの、ひどすぎるよ。いや、ひどすぎる。暴言一言も言ってないんで、皆さんすみません。デッパンって言ったもん。ボスさん、ほほん、さといもか、東、必須動画、ケンケンさん、ビーモさん、赤月さん、みんなまとめてありがとうございます。いや、たまたま、たまたま僕が勝っただけなんで、ひどすぎる。運営に入れてやる。やめろって、言うなって。言うなって。全長しろ、こいつの話。あかん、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 じゃあな。